あのみんなちょっといいかにゃうんどうしたモーリンちゃん何か気になることでもあったそうじゃなくてえっとリンそのパレードにも参加したいそこでおひなさま役をやりたいですえままあ、参加自体は特に制限もないみたいだから今から申し込めば間に合うと思うけど急にどうしたのそれに おひなさまってことは、めビなってことよね衣装は工夫で軽くするとしても、結構疲れるんじゃないその後にライブって大丈夫大丈夫リン、体力には自信あるからリンがそう言うなら、参加は OK よでも珍しいわねこういう時のあなたは、あまり前に出たがらなかったのに <laughs> 自分でもちょっっとびっくり…かな…でもリンはニコちゃんが言ってた衣装の魅力を引き出すスクールアイドルになりたいにゃけど一人はちょっと心細くてだからお願い誰かリンと一緒にリアルヒナパレードに出てくださいよく言ったわティンニコは全力で応援するわよわ私も参加する。 ちょっと恥ずかしいけどリンちゃんの力になりたいから私も私もふみちゃんと小鳥ちゃんも参加するよねえ私わ私もですか <laughs> そうだねおひなさまの衣装なんてめったに着る機会がないしうーんだったらいっそミューズ全員で出るっていうのはどう思うエリチ実を言うと理事長から頼まれてたのよ 可能なら私たちも参加してもらえないかってステージ優先だから返事は保留にしてたんだけどけどそうねひな祭りのステージにゲストとして呼ばれてるんだからメインのイベントに参加しないのはちょっともったいないわよね私はあんまり気乗りしないけどってわちょっとリン急に迫ってこないでよお願い マーキちゃん一緒にパレード出てほしいにゃわ分かったわよそもそも気が進まないだけで出ないとまでは言ってないでしょやったーこれでミューズのみんなでリアルひなパレードにゃとなると誰がどの役の衣装を着るかは決めておいたほうがよさそうですねどうやって決めましょうかじゃあ 公平にくじ引きで決めましょうかけどおひなさまもやるとなると9人じゃ人数が足りないんじゃないえっとおひなさまとおたえ様のお2人3人勘定の3人5人林やしが5人右大臣と左大臣で1 2人も私たちだけだと人数が足りないね私としては残念ですが。 大と大臣臣とは外すすしかなさそうですただそれでもあと1人足りませんねそれじゃあ5人囃子を4人で構成しましょう2人の太鼓役を1人にまとめるというのはどうかしらそうねその方がいいかもそれじゃあ紙に役を書いてはいくじできたわよ順番に引いてよーしいい役を引くよ この場合いい役とは何になるんでしょうか自分が一番演じて楽しい役じゃないかしら正確に演技をするわけじゃないけれどそういう気持ちの方が楽しめると思うからねとりあえず3人感女役がほのかちゃんとこ鳥りちゃんとのぞみちゃんだね5人林…じゃなく4人林はまきちゃん花代ちゃん ちゃんにエリちゃんあれということは残った一つは私がお代理様ですかということは凛と夫婦役になるということですねうんよろしくお願いしますご主人様その挨拶だとおひな様じゃなくてメイドさんみたいだねそれはともかくライブとパレードの衣装を両方用意するのは さすがに時間的に厳しそうねどうしましょうもうできればおひなさまの本を作ってみたいかなさっきも言ったけどこういうイベントじゃないとなかなか作るチャンスがないもんライブは今までの衣装の使い回しになっちゃうけどその代わりパレードの衣装は腕によりをかけて作るから期待しててねありがとう りんもいっぱい手伝うにゃ不思議ね